はい、おはようございます。今日は12月30日月曜日ということでね、とうとう今年もあと残すところ今日明日2日間となりました。でやっとのことで散髪に行ってまいりました。今朝はですね、収穫の方がね、昨日で終わったので、今朝は収穫なかったので、朝5時半に起きましてね、車をかっ飛ばして、僕はね、今ここは安芸高田市というとこなんですが、尾道市というとこまでね、いつも毎回散髪行くんですけども、1時間半ぐらいですかね、車を飛ばして散髪してまいりました。これですっきり、下頭でやっと髪が切れて、これでなんとかいい年を越せそうです。まあなんでそんなとこまで行くかっていうのはいろいろあるんですけどね、まあ長年お世話になってるところでね、僕が若い頃からずっとお世話になってるとこなんで、やっぱりどうも髪を切るのはそこじゃないとね、しっくりこないんで、まあ結局9月に切って3ヶ月ぐらい放置したまんま、まあそんな感じでね、年に何回かはそこへまあ顔を見に行くというのも兼ねて、尾道まで髪を切りに行ってます。というわけでね、なかなか忙しくても、髪ボサボサのまんまでやっとったわけですけども、はい、そんな感じで残りあと2日間すっきりした頭で年越せそうなんで、気合い入れて頑張っていこうと思います。それでは今日もスタートです。ハッピーチゲサイ。今日はですね、前々からスーパーノルチッソ気になっとるというのを何日か前の動画でついに手に入れましたという、動画をお届けしたと思うんですが、実は27日にね、スーパーノルチッソ散布しとるんで、その後それから今日3日経っとるんでね、どんな感じかというのをちょっと見ていただこうと思いますが、まずはね、その27日のスーパーノルチッソ散布した様子をご覧ください。どうぞ。はい、いよいよねこの圃場に、以前から気になっているスーパーノルチッソを散布したいと思いますが、いよいよ念願のスーパーノルチッソ速攻吸収の水溶性カルシウム、これをね、散布するために、これ今20キロ、3000いくらでしたけども、まあ500倍ということでね、ごく少量でいいんで、まあ値段的にはお手頃じゃないかと思います。はい、それでは早速やってみましょう。これはね、まず何をしているかと言いますと、前回農薬を散布してるんでね、ホースの中に残っている農薬をね、まずスーパーノルチッソと混ざらないように、まず水だけを、吸引させて、ちょっとホースの中に残っている農薬を除去して、ホースの中をね、きれいにしてからノルチッソを散布しようと思います。はい、これをね溶かしていきます。でとりあえずね500倍で、まあどうでしょうね、正味50リットルいらんと思うんですけど、まあちょっとこの銅粉でやるんでね、ちょっと余裕がないとこの底の方がきれいに吸い込まないので、まあ今日はちょっと100リットル作って、まあ余ると思いますが100リットル作ってさーっと散布してみようと思います。思ったより溶けるのに時間かかる感じですかね。まあ、しっかり溶かしてから、まあ農薬でも何でもそうですけど、初めから例えば100リットル散布するのに100リットル水を入れて混ぜるんじゃなくて、少量の水で溶かしておいてから、それからあと必要な量に水を足していくというのがまあ基本ですね。
もうちょっとでもさっと溶けるもんかなと思ってたんで、もうちょっと水少なく溶いた方が良かったですけどね。あ、でもだいぶ溶けてきました。いい感じで溶けたんじゃないでしょうかね。もう粒がもうほとんど見えないんでね、はい、これぐらい溶ければ大丈夫だと思います。はい、それでは今から散布します。まあ農薬でないんでね、マスクはどうかと思いますけど、まあちょっと霧状になるんでね、どういうふうにすずらんで散布する場合なので、一応マスクします。スーパーノルチッソ散布終了です。これがね、何日後ぐらいにどんな変化が出るのか楽しみです。まあ結局ね、あれぐらいのスピードで60リットル、 3R に約60リットル500倍液を散布しましたが、これが多いのか少ないのかちょっとよく分かりませんが、まああれぐらいじゃないかと思います。はい、それでは結果を楽しみに待ってみましょう。はい、というわけでね、あんな感じで散布したんですけども、散布して3日間経った圃場がこちらです、ね、スーパーノルチッソを散布して、3日目の圃場ですが、どうですか。散布したところ、してないところと分けたわけでもないので、そのパッと見はね、あの以前原田さんの原田ファームの原田さんの動画であったように、猫ぶでしなだれた白菜の葉っぱがこう立ち上がる姿のように、こう分かりやすい、ちょっと動画絵面、分かりやすい絵面ではないんですが、あちょっとね、まあ確かにこの画像ではちょっとね、この画面上では分かりづらいと思うんですが、僕のすいません、僕の見た感じでは、やっぱりねちょっと色が濃くなっとるように思います。それとこう株を触った感じもね、なんかどう打たれるんですかね、しっかりしたこれちょっとこうどう打たれるんですかね、あまりにも抽象的な言い方で申し訳ないんですが、しっかりしたように思います。で、ここの圃場が正月休み明けのプラス前のハウスがまだちょっと収穫分残ってるんで、1月の8、9、10ぐらいから、まあぐらいかな、まあそのうちのどこかで収穫が始まる予定ではあるんですけども、スーパーノルチッソ散布するまではちょっと間に合わないよ、パッと見ね、まあたった3日前ですけども、間に合わないような感じに見えとったんですよ、僕の目には。ちょっとこれ成長が間に合わんかなという感じを受け取ったんですが、今スーパーノルチッソを散布して3日目ですが、なんかねやっぱりあの時と違うように見えます。なんかこう正月明けの収穫にもなんとか追いつきそうな気配じゃあちょっと伝わらないかもわからないですが、そういう風に見えます。ちょっとねビフォーアフター的に分かりやすい絵面だったら良かったんですが、
なんか具体的にサンプルの株を何か所か決めとけばよかったですね。ちょっとね、まああの27日のスーパーノルチッソ散布前のね画像と、今日これ散布して3日目、30日の画像とちょっと見比べてみてください。こちらです。こちら側が散布前で、こちら側が散布後の写真ですけどもこれあのまあ確かにね、撮影してる時間帯と今日のは午前中ですが、散布前の写真は確か夕方でもないですけども午後ですね、午後からで、天候はそんなに変わってないと思います。あの確か曇りだったんで散布しようと思ったんで午後、あのあまり日が晴れてる時だとね、焼けたりしちゃいけないので、ちょっと初めて散布する資材だったのでね、ちょっと心配だったんで、あの曇りだったんで、散布したんで、おそらく今日の天候と変わっそんなに差はないと思います。時間が、まあ、午前と午後という差ということで、何もこれ写真の加工はもちろんしていませんが、まあ写真で見るからにはやっぱり色が濃くなってますよね。はい、そんな感じです。まあちょっと光の当たり具合で濃く見えるのかもしれませんが、まあこんだけ違うということはやっぱりちょっと色がついとると判断していいんじゃないでしょうかね、スーパーノルチッソ。はい、散布前はその僕の見た目ではやっぱりそんなにこう色が落ちとる感じは受けてなかったんですけども、やっぱりこうやって比べてみると薄いですよね、散布前の画像っていうのは。はい、なのでスーパーノルチッソいいような気がします。なんかね、やっぱりちょっとスーパーノルチッソいいと思います。はい、まあもうちょっと日にちが経てばね、もっとこうぐっとこう成長度合いが分かるのかも分かりませんが、はい、まあ第一印象、まず初めてスーパーノルチッソを散布した、第一印象はそんな感じです。はい、というわけでね、スーパーノルチッソの様子と感想をご覧いただきましたが、今日はね、ちょろちょろっと後片付けして、まあ結局仕事納めは明日になりそうなんですけども、今日は、母ちゃん、うちの母ちゃんが、奥さんが今から、母ちゃんも髪切り行くらしいです。で髪切り行った後に、年末年始用のね、食料買い出しにちょっと2人で行っていこうと思います。年末のね買い出しといえばね、僕ら子供の頃ね、あのまあちょっとこれはローカルな話でこの辺の人しかわからないと思いますが、隣町にね、隣の市に、三好プラザとサングリーンというのがありましてね、まあ今でもありますが、そこへね家族で年末に買い出しに行くのがすごい楽しみでしたね。あの頃はもう正月は全部お店どっこも閉まってましたんでね、大晦日までに、たくさん買いだめしてね、いろいろで唯一その時だけ好きなお菓子が買ってもらえるというね、なんか懐かしいですね。なんかそういった不便さが今ではすごく懐かしく感じますけども、でそのプラ、確かプラザだったかな、三好プラザでね買い物して、帰りにねあそこのたこ焼きを買って帰ってね、で家に帰ってきてから紅白歌合戦の前にね、確か NHK であのマジックショー、世界のマジックショーみたいなのずっと毎年やりよったと思うんですけどね、それ見ながらたこ焼き食いながらプラザのたこ焼き食いながらそれ見て、でその後紅白歌合戦に、あ、違う違う、その前に
レコード大賞、レコード大賞を見てね、紅白歌合戦に突入していくというね、それが楽しみでね、子供の頃なんか昭和の話してますが、まあでもすごい良かったですね、あの頃の記憶が今でもすごいいいなと、あの不便さがね、本当あの不便さがなんか今すごく懐かしいですけども、はい、そんな感じでね、今年はまあどんな大晦日になるのか、まあ今からねちょっと片付けして、昼から買い出し行きますので、まあ仕事納めは明日なんでね、そんなところで今日は一旦締めておきたいと思います。それでは皆さん、また明日、ハッピーチゲサイ。やっと切ったで、ね、神。